はいどうも皆さんこんにちは、ピオキングです。今日はスーパーマリオメーカー2やっていくんですが、アニメの鬼滅の刃のオープニング、グレンゲコース限定でやっていきたいと思います。で、いろんなねグレンゲコースをやっていくんですが、その中でどのコースが一番再現性が高いのか、人気ランキング順のもうトップらへんからどんどん攻めていって比較していきたいと思います。それじゃあね、まず1つ目、このポポルさんっていう方が作られた鬼滅の刃のグレンゲロングバージョン、かっこ長めスラッシュ長めか、おそらくねオートスクロールって書いてるから、まあ何もしなくてもいいと思うんですよね。いや普通に手動じゃんここ手動じゃん。マリオ右に行こうぜ。多分こっからね音楽が始まるのかな。お、来た来た来た、あーこれこれあーこのコースよ。一応編集で僕の声は小さくしておきます。あ、でも結構単調だな音。ちょっとねやっぱオープニングって言ったらね、まあ、グレンゲは激しいイメージなんですけど、まあロックな感じっていうのかな。まあこのコースは結構単調ですよね。あ、来た来たなんか急に来た。お、来たが、サビが来ます。サビが、あーちょっとサビの前にここかドアか、サビの前にドアか、こっからサビかな。あ、来たー、やばいこれ。いやもう、めっちゃ鳥肌立ったんだけど。わ、すごっこのコース、あ素晴らしい。いやーすげえ、このドラムっぽい音もねめちゃくちゃいいですよね。これね人気ランキング順で結構っていうか、まあ一番上のねグレンゲなんですよね。これ以上すごいのあるのかな。しかもめっちゃ長かったよねこのコース。それじゃあ次はこのコース。このコースはですね、視聴者さんからいただきましたコースで、まあ、今回ですねこの比較の中の一コースに入れていきたいと思います。でこれねめちゃくちゃすごいのが、この詳しく見るをしておくと、このねずこの顔がね一番右にあるのもめっちゃ可愛くない？あれすごいよね再現性。曲の再現性というよりね、もうねずこの再現性がすごいんですけど、それじゃあ早速遊んでいこっか。鬼滅の刃グレンゲリサ様ストップって書いてるね、まあ、この方のねコースは全部 STOP ってね全部書いてるんですよね。まあ期待してねコースを進めていきましょう。まあさっきのよりすごかったらすごいわ。さて、あ、まず最初は単調な感じね、一つしか音使ってない感じね。おお、これはすごいな、これはライブ感がすごい。はいはいはいみたいなえ、あ、なるほどね、あいつ一人でずっとまだ乗ってんだめっちゃあいつ一人でねまだね演奏してるけど、激しかったな今のは。次は、あ、でもこれもすごいな、こっちの方が好きかもしれない。ほらめっちゃなんかこう勢いがある。あ、この猫パンチはちょっといらないかもしれないあの猫パンチはちょっといらないかな。あ、ねずこの顔のところでゴールかなこれは。いやでもね非常に素晴らしいコースでした。ちょっと短かったな、やっぱ最初のロングバージョンがまあすごすぎたね。よし、それじゃあ3つ目、ユキーさんのコース、鬼滅の刃グレンゲ演奏してみた。これは音楽だけだな、オートマリオじゃないのかな、どうなんだろう。これはなんて書いてるの、 GO でいいのこれ。あ、待って、あ、なるほど、この右下のドクロに乗った瞬間演奏開始みたいな。あ、そうだそうだ、この感じもいいな。なんかねさっきの2つとはまた全然違う感じがするけど、なんか急にね今回はサビから入りましたね。
あ、さっきと一緒これ。なんかさっきと一緒っぽいけど、まあ、ちょっと違うね。ああ、違う。で、次は右っていうことか。で、これはオートって書いてる。これ始まりやん。最後に始まりを持ってくるのか。あ、いい、ここいい。あ、ここめっちゃいい。あ、これ終わり、始まりじゃないで終わりの感じやったね。で、ここでリークを取ってサンクスね。あ、じゃあゴールできんやった。よし、それじゃあ4つ目、バタコさんっていう曲だね。鬼滅の刃オープニング、やっぱ多いね、鬼滅の刃の曲作る人。まあ、人気すぎる曲だから無理もないけど、あ、グレンゲって下に書いてあるブロックでね、グレンゲスターステイか、オートマリオだからステイっていうことね。あ、ドラムなしバージョンって書いてたね。でもドラムなしでも表現力すごい、これ再現性めっちゃ高い。で、次に行くと、あ、今禰豆子の顔っぽいのがあった。あ、これめっちゃ好き。あ、音使いめっちゃいい。このラッパの音っていうのかな、これドラムがあればほんと最高だったろうけど、わ、すごい、これすごい。見た、ヨッシーの音もね、ちゃんと音楽と合わせてた。これはすごいっていうか、かわいいっていうか、めっちゃかわいかった今。それじゃあ次はこのコース、アッキーくんっていう方が作成したコースです。グレンゲ、鬼滅の刃、デーモンスライヤーね。今度はどんな感じの曲調だろう。今度はどんな感じだろうね。あ、そこは下げか。あ、いい、これ、あ、これなんかちょっと惜しい感がするけど、あ、いい。で、土管に入る。そして次、これ上にもジャンプできるようになってんだ。いや、このコースはね、ちょっと楽しみながらできるね。あ、ちょっと待って、え、終わり？マリオも叩くことによって一緒にね、曲と参加できるようになってるから、すっごい楽しい、このコースは。それじゃあね、次はこのコース、歩き演奏で書いてるね。ピノさんが作られたコースです。リサ、グレンゲ演奏してみた。で、歩くだけでいいと思うんですが、このコースはね、オートマリオじゃないね、初めて。お、あ、これ一番好きかも。あ、いいね。やっぱサビか。やっぱサビの前に土管か。で、来た。これめっちゃ好きかもしれない。ドラムも入ってるしね、ちゃんと。あ、これいい、これめっちゃいい、このコース。あー、終わりか。もうちょっと聞きたかったな、このコースは。いや、非常に素晴らしかったです。で、19秒って絶対もう演奏聞いてないやん。よし、それじゃあ最後にします。鬼滅の刃テーマソング、グレンゲパート1。このコースはね、フル演奏って書いてるんですよね。フル演奏っていうことは、おそらくオープニングをフル90秒ぐらい演奏があるっていうことだと思うんですよね。知ってた？みんな、アニメのオープニングって全部89秒でできてるって知ってた？まあ、そんなどうでもいいことだけど、最初から始まるんだよ。やっぱこれは90秒ぐらいあるってことでしょ。めっちゃ長いよね、それだったら。お、マジだ。で、今から今最初のなんていうの、歌が終わって次続きからになるのかな。うわ、すげえ。あ、これはすごい、ほんと1番丸と全部あるんだ。しかもね、
再現度高これ、これはほんとめちゃくちゃすごいと思います。こんなに長いのに、あれ、あれ、え、ちょっと待って、サビは、サビ、ちょっと待って、サビはえ、そうきたか。はい、それじゃあね、今日は鬼滅の刃オープニングのみのコースでした。どれも再現性が高かって一番これがいいっていうのは決めにくかったんですが、個人的にですね結構好きだったのがこのバタコさんっていう方が作られた鬼滅の刃のオープニングでした。ちょっとさっき気づかなかったんですが、この詳しく見るをね見ておくと、炭治郎がね一番左にいて、禰豆子も一番左の方にいるんですよね。まあそして他のキャラクターもねやっぱいるんですよ。まあこの方のコースはドラムなしバージョンでちょっと残念だったけど、この方がねドラムを入れたらもう完璧だと思うんですよね、このコース。まあヨッシーもね途中でパカーンって出てくるあの感じもめっちゃいいし、まあ僕は個人的にやっぱ一番好きなのはこれだったかな。それじゃあ今日のねマリオメーカー2のグレンゲ比較コースはこれで終わりたいと思います。それじゃあまたね。